はい、皆さん、ボンジョルノ、ブリーダーの長島とアシスタントのカエルです。どうしたんですか？いや、なんかよろしくお願いします。影がすごい映ってると思って。あ、よろしくお願いします、はい、お願いします。今日もですね、はい、お問い合わせにお答えしていく形で、あ、はい、お話をしようと思うんですよ、はい、最近そういうね、ご質問くださる方増えてきて、はい、いいですよね。嬉しいことですね。あの、我々も話すネタがないと困る必要がないので助けてくださって。そうでね、あの、今回いただいたご質問は、はい、チマディラパね。はいはいはい、チーマディラパ、株のつぼみ、直訳するとそうなっちゃうんですけどね、はい、チマディラパはイタリアのナバナです。西洋ナバナと言われたりもしますね、はい、でこれの品種でサレントという品種があるんですけど、はい、このサレントがすぐ頭立ち、うんうんうん、専門用語だと中体ですけどね、はい、中体しちゃって、まあ、細くてちっちゃいまんま中体しちゃうから食べるとこ少なくて困っちゃうよと、うん、どうやって木を大きく作るんですか、うんうんうん、はいね、植物栽培どうやったら大きくできるんですか、はい、っていう質問をもらいましたので、はい、それにお答えしていこうと思います、はい、でね、ここにチマディラパあるんですけど、はい、これね、サレントじゃないんですよ。あれ、これね、違うんです。まあちょっと収穫してみようと思うんですけどね、ちょうど今収穫時ですよ、はい、これちょっと咲いちゃってるのは何かの間違いね、はい、これおかしいです。これなんか活着不良とかありそうですね。なんだろうね、なんか、そうだね、障害を受けて咲いちゃった、うん、で結局ね、ナバナとかの、はい、この糖が立つっていうね、はい、糖を食べる、ブロッコリーとかも同じなんだけど、はい、これって子孫を残そうとしてるわけだよね、はい、で体が元気でね、元気いっぱいの時は子孫残さないんですよ、はい、自分の体を大きくするんですよね、うん、だけどその体が死にそうになってピンチになった時に、やばい、もうこれ子供を残さないと途絶えちゃうってなって花をつける、はいはい、だから何かしらの環境の変化があって、それを受けた上で子供を作るっていうスイッチが入るっていうのをまず一つ、はい、考えていただきたいですね、はい、まあ、これチマディラパ美味しそうでしょ。うん、ちょっと凍ってますね、うん、うん、シャーベット状だね、はい、今マイナス1度です ね、これチマディラパね、はい、甘いね。ああ甘いですね、絶対美味しいですね。めちゃくちゃ甘いね、お写真にしたら絶対美味しいやつね、はい、そうなんですよ。ポイント1ね、あ、はい、友達の話ですね。そう、友達の話。ポイント1は、何かダメージを受けた時に、はい、環境の変化があった時にそれに反応して糖を分けますよ、うん、ということがポイント1、はい、ポイント2は、以前も YouTube でちょっとお話ししたんだけど、はい、シードバーナリとグリーンプラントバーナリっていう2つの性質があるっていう話をしたことあるんだけど、これちょっと復習したいんだけど、はいはい、じゃあいつね、環境が変わったぞ、子供作らなきゃ、花を咲かせなきゃってなるかっていう話、はいはい、いつなるか、はいはい、どのタイミングで。シードバーナリ、バーナリって瞬間、バーナリゼーションね、これ瞬化という言葉なんだけど、はいはい、シードバーナリの作物は、まあ、種から発芽した瞬間から感じます、うん、敏感ってことですね。敏感、すげえ敏感、もう生まれてすぐに、なんていうのか、周囲を警戒しながらね、環境変わったらすぐ子供作ってやるぜってなってるのがシードバーナリね、はい、でグリーンプラントバーナリは、まあ、シードに対してグリーンプラント、緑の植物だから、はい、体がある程度できてね、生まれたばかりの時はおぎゃんおぎゃんってなって自分のことしか考えてないんだけど、しばらくしてちょっと大人になって、あ、俺なんか大人になったぜってなったら、はい、環境変化に反応して子供を作るようになると、はい、こう種類が2種類あるんだよね、はいはいはい、で、まあ、いろんな作物分かりやすいのは、まあ、ブロッコリーとかカリフラワーとかね、はい、あの辺はグリーンプラントバーナリーです、はい、ある程度体が大きくなってから環境変化に反応すると、うん、なので例えば苗の時ね、うん、どんなに周りの環境の変化を与えても、うん、子供を作るようなスイッチは入らない、うんうん、入らないっていうと言い過ぎなんだな、うん、入りにくい、非常に入りにくい、うんうん、じゃあこのナバナはどうか、うん、これはシードバーナリゼーションなわけですよ。なんで、なんでまあ、はい、ラパだから、ラパだから、ブラシカラパだからねブラシカラパって小松菜とかチンゲン菜とか白菜とか、はい、そしてこのナバナね、はい、これはブラシカラパというグループなんだけど、はい、学名でね、はい、でこのブラシカラパのグループはシードバーナリゼーションだね、はい、でそう、なんでっていうカエル君のね質問は、まあ合ってるっちゃ合ってるのよ、はい、ナバナでしょと。そうです、花食べる作物なのにシードバーナリゼーションだと扱いにくいじゃない、うん、そうですね、なんでブロッコリーとかと同じ性質じゃないのかって思います、ね、そう、ブロッコリーはある程度体ができてから、グリーンプラントバーナリーだからある程度体ができてから花蕾ができるので、はい、まあなんていうのかな、そんな貧弱な花蕾ですできにくいんだよね、わかりやすい、まあわかりやすい、難しいけど体ができて、はい、花が上がる、うんうんうん、とりあえず木を作ろうってなりますね、うん、そう、だから、まあ、作りやすいか作りにくいかというと体を作らなきゃいけないので、そこで失敗するリスクはある、はい、あります、だよね。シードバーナリゼーションのものはもう生まれた時から環境変化を感じちゃうので、はい、苗でもお花咲かせますってことですよね。そういうこと、苗でもお花が咲いちゃうってこと、
だから立派な辛いってできない可能性はあるんだけど、はい、これ裏を返せばよ、うん、言い方変えれば、うん、いつでもしょっぽいつぼみでよかったら、うん、花でよかったら咲かせられるっていうことなんだよ。はい、わかるかね。はい、だからさっきのカエル君のなんでシードバーナリーなのっていう質問に答えるとするならば、うん、まあ、あの環境あんまり整ってないとこでもこういう花の野菜が楽しめるよっていうことなんだよね。いいとこはね。なるほど。ちっちゃくても辛いにはなる。花はできるよ。はい。ブロッコリーとかできない可能性あるからね。そうですね。できると立派だけど。勝手な感覚ですけど、うん、こう菜花の方が野生味強いやつの方が、うん、すぐに花を咲かせて子孫残そうって思ってる。まあそうだよね。のかなって思う。まあ農業の歴史とかをちょっと考えてみるなら、うん、多分昔はこっちからスタートしたんだよね。うん、でこれだと。まあ、この太さがまちまちだったりとかね、はい、ちっちゃかったり大きかったりするので、うん、それを何とかしようって考えて編み出して人間が最終的に作ってきたのがブロッコリーとかカリフラワーだと思うのよ。はい、だあれ大きさ揃うしさ、うん、収穫も一発だしさっていうことよね。うん、だけど長く取るとかね、うん、何回も収穫するとか、うん、環境が変化があってすごく難しい環境でも何とか取っていこうぜみたいな話になってくると、やっぱりこっちが今度は脚光浴びてくるんだよね。はい、はい、適応できる。なんか時代は繰り返すんじゃないかなっていう気もちょっとしなくもないよね。それぞれいいとことな悪いところがあるというか、うん、そうだね。その特徴、その通り、その通りなんですよ。で、まあ、日本でも菜花って栽培されていて、うんうん、日本の菜花の季節はいつですか？春。なんかあの千葉のあたりで菜花が咲きましたっていうニュースを見て春を感じます、うん、あのね、車のこう街道沿いにバーって菜花畑がある、はいはい、そう春なんだよね、うん、で日本人ってなぜかね、他の野菜は一年中食べたがるのに、はい、菜花だけは春でいいやって思ってる。ありますね。山菜みたいな枠にいますね。いるよね、山菜枠にいるよね、はいはい、でまたあれをさ、こう農家の方がすごい技術でさ、綺麗にねまとめてね、はい、まあ、あれ季節のもので、はい、しかもそのちょっとこうなんていうか差別化するというか、うんうん、いいものですよっていうのをアピールするためにやってると思うんだけど、はい、あれ素晴らしい技術だけど、誰が日本の菜花ね、はい、これね面白いもんね。日本の菜花は日本人春だけでいいやと思ってんだけど、うん、イタリア人はねこれ意外と一年中食べるんだよね。うん、えー、うん、やっぱこの花のとこに栄養があるっていうのを知ってるのかね。どうなんだろうな。あと美味しいからじゃないですか。あ、単純にね、うん、これこそあのちょっと苦みがあるじゃない、うん、ほろ苦くてで、オリーブオイルとバルサミコ酢とかすごい合うし、はい、クリーミーな味もするし、するしということで、実はね、はい、このチマディラパにはいろんな種類があります、はい、夏用とか秋用とか冬用とか春用とかいろんな種類がある。はい、で今販売してるサレントという品種ね、はい、あれはどちらかというと早生の品種、うん、暑さに結構強くて、うん、温度そんな下がらなくても、うん、糖がヒュッと上がるタイプなんだよね、うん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 、言い方が悪いかもしれないけど、うん、いつでもどこでも、うん、辛いは収穫できますよっていう品種がサレント、はい、そうですね、うん、生まれてすぐにもうちょっとでも環境変化あったら、うわー子供作んなきゃっつってバッて花をあげるような品種なのよ、うんうんうん、はい、夏でもできるし、夏でもあれなんかちょっと寒いんじゃねってやってあげたりとかするんだよ ね、 そうですね。サレちゃんと辛いを食べるっていうの意味では比較的作りやすいです、ね、ただすぐそうやってあげちゃうから体ができてなくてちっちゃい辛いになりやすいっていう弱点はあるけど、うんうんうん、まあ、いつでも、はい、ちゃんと収穫できますよっていう品種、はい、なのでその2つ目のポイントね、1個目のポイントは環境の変化に対して花が上がってきますよということ、はい、で2個目のポイントは環境の変化を感じるタイミングが作物の種類によって違う、うんうん、でチマディラパに関しては、うん、発芽した直後から感じやすいシードバーナリゼーションの作物ですよということがポイントだね、はい、なのでサレントはすぐ木ができずにピュッと上がっちゃう、うんうん、で木ができずにピュッと上がっちゃうということは環境変化に対して反応してるということなので、うんうん、多分だけどその育苗してるもしくは畑に撒いた直後に環境が変わってるんだよね、うんはい、で多くが寒くなってる、はいはいはい、極端な寒さにいきなりバチンって当たってる、双葉出て本葉1枚2枚ぐらいの時に寒さに当たって、はい、うやばいやばいってなってピュッて上がってるということなんですよ ね、 すね。なのでチマディラパでしっかり木を作る、まあ、こんな感じで木を作るためには、はい、サレントを使う場合は、うん、その環境変化に当てないように、うん、まあ、例えばトンネルをかけるとか、パオパオ不織布をかけるとかね、うん、まあ、あんまりこう水浸しにしないとか乾かしすぎないとか、うん、ストレスを低減するような作り方をすると、はい、木は結構できます。そうですね、秋作ならうまくいくこと多いよね。秋作で一個注意したいのが、その定食直後の乾燥ですね、うん、暑い日あるからね。過乾燥で、うん、もう花が咲く場合が稀にあるので、ある、ね、活着不良で、うん、さっきの最初のもそうですけど、うん、ね、ありますね。あるね。そこを避けてもらえれば木はしっかりできます、はい、いやそんなんめんどくせえよと、うん、やってなんね、もっと楽してできる方法はないのか、うん、というとサレントさっき言った通り早生の品種なので、はい、もうちょっと奥手の品種を使う必要があります、はい、鈍感な品種ね、はい、サレントはもう
まあ、極端な話すると20度ぐらいじゃないかな、20度以下とかに触れると一気に花をあげてくる、はい、だけどもっと15度以下にならないと花をあげてこないとか、10度以下にならないと花をあげないよっていう品種もあって、そういう品種は奥手の品種だね、うん、もっと木をしっかり作りながらも感じるんだけど、こうもう少し耐えるというか、はい、鈍いというかね、そういう品種を使えばもうちょっと簡単に木をしっかり作ってから花をあげることもできます、はい、まあ、ここにある品種はその奥手の品種なので、はい、まあ、今見たみたいにこの時期ね、うんうん、年明けの1月のうちにこうやって取れるという品種だね、はいはい、そうですね、あでも時田種苗はですね、この奥手の品種まだ商品化できてません、はい、今品種改良中です、はい、まあ、ちょっとお待ちくださいという感じだね、はい、というところなんですよ。分かったかな、はい、春くん分かりましたか。はい非常に美味しい野菜なのでこれね、はい、ぜひもっと楽しんでいただきたいですし、うん、じゃあ早く奥手の品種出せよという話なんですけど ね頑張ります、はい、今年ねこれ秘密ですけどちょっと種取りしてるのね、奥手の品種、ね、秘密ちょっとやってるんですよ、はい、これうまくいけばね、まあ、ちょっと来年限られたところでね、はい、試験してそこでいい結果出れば商品できるかなとは思ってるんだけどね、いくったくたに煮込んでねドロドロになるぐらい煮込んで食べたら本当美味しいよね。クリームだよ ねクリームくんナッツです。ほんと畑のナッツ父父って何畑の父って何だよ、お父さんみたいな畑の父、はい、美味しいよね。美味しいですね、こっくりした味で。そう、日本の菜花との違い軽くわかる？わかんないです。基本的には同じ作物だよね。ほう、同じです。互いに交配もできるし、まあ食べるとこなんでここだけ見たらもう区別つかないよね。で何が違うかって葉っぱがちょっと違う。日本の菜花は毛茸って毛があるんだよね、あと丸い葉っぱしてて、うんうん、でシワシワがすごい入って、はいはいはい、あれ多分だけど日本の菜花って本当冬専用品種なんだよね、はい、あれか、チヂミほうれん草みたいになってるのか。その通り、あの冬の寒さを乗り越えて、はいはいはい、塔を立てるっていうところに特化してる品種なので、うん、もう寒さに耐える仕様になってるし糖分を貯めやすい仕様になってるんだよね。うん、超美味しいじゃないですか。日本の菜花すごい美味しいよ。だけど日本の菜花はもうそれ以外の季節は作れないね、全く作れない。そうですね、うん、作れなくはないけど作りにくいよね、うん、一方でチーマは、うん、そんなに寒さに耐えるような特性持ってないんだけど、うん、比較的サレントなんて上手に作ったら夏でも出荷できるからね、はい、むしろ夏の方が得意な気がします。得意ですね。夏菜花だからねあれね、はい、夏菜花ってもう意味わかんないけどね、季節感どこ行ったみたいになるけど、うん、そういう品種なので、はい、まあうまく使ってこの美味しい菜花花を食べるっていうのを長い間ね楽しんでいただけたらなと思います。はい、いいですか。はい、というわけで今日はね、うん、チマデラパについて話しましたよ。はい、チマデラパは個人的にもすごく好きな作物なので、うん、はい、これからもお話ししていこうと思います。はい、カル君も好きですか。はい、チマね、チマ好きですよ。チマ美味しいよね。美味しいですね。はい、はい、というわけでまた次回の動画も楽しみにしててください。はい、じゃあ、あ、はい、じゃあ、あ、唐突でしたか。はい、急にしまった。ああ、もう、はい、大丈夫です。私はもう満足したので、はい、はい、軽く満足しました。満足しました。あ、はい、またね。はい、じゃあ、じゃあ。